アイテム番号 SCP-3078。オブジェクトクラスにユートラライズド。特別収容プロトコル。すべての基地の SCP-3078 は無力化されており SCP-3078 の長期収容は不可能であるため、現在、予防策のみが確立されています。財団のウェブクローラーはインターネット上で SCP-3078 の発生の可能性を示している判定基準を監視します。発見に際し、財団のハッカーはすべての実例の可能な限り早くの削除を試みます。この時、いかなる実験も行われません。説明、SCP-3078 は一つ以上の自己複製を行う認識災害を伴う電子画像です。人間が SCP-3078 の実例を見た時、対象は不確定な時間の間、笑いたいという激しい衝動に駆られます。対象はこの間、呼吸することが不可能になり、影響を受けた対象は全ての場合において窒息のために死亡しました。死亡の後も依然として、顔の筋肉は笑顔を保ち、肺は依然として、短く素早いテンポで空気を排出しているかのように動きます。1時間ごとに、すべての SCP-3078 は実例は口述する SCP-3078、カナート事象によって複製します。保存されているウェブサーバーから実例のデータを削除することは実例の無力化とその異常性の停止を引き起こします。実例のいかなる形態の電子、または物理的なコピーも一切の異常性を示しません。SCP-3078 の最初の発生後、すべての画像の外見は完全な無力改善に6回の変化を報告されました。SCP-3078 のすべてのバージョンは下記で見ることができます。SCP-3078、カナート事象。SCP-3078、カナート事象は1時間ごとに発生し、最低1つの現存する SCP-3078 実例が付与されます。すべての現存する SCP-3078 に対して1つのプロフィール、もしくはユーザーアカウントが不特定な公のフォーラム、または他者への画像公開が可能な SNS サイトにて作成されます。アカウントのユーザー名は常に、69、と、420、の不規則な組み合わせです。それぞれのアカウントはサイト上に1つの SCP-3078 の実例を投稿します。タグ、またはハッシュタグが投稿に割り当てられている場合、420、略を決めるな、ミーム、といったフレーズが使用されます。発見ログ、SCP-3078 の最初に記録された実例は2017年2月3日にイムガーコムに投稿されました。SCP-3078 の拡散が表面的に非常性の有効視拡散されている画像の拡散に似ていたので、SCP-3078 は財団の認識災害発見ソフトを約15時間の間、動作させませんでした。最終的な発見の約2時間後、SCP-3078 ハケテルとして分類され、収容の試みが開始しました。財団職員は次の SCP-3078、カナート事象以前に、すべての画像の極秘の削除を合理的に行うことができなかったために、積極的介入によるハッキング方法は承認されました。直後に、記憶処理が適切な場所に展開され、財団はガス漏れのための死亡と自殺のための死亡である偽情報のルフを行いました。すべての実例の無力化は2017年2月4日に完了しました。SCP-3078 による死者は現在のところ、3576名の市民と2名の財団職員になります。SCP-3078 のバージョン、最初に発生した際の SCP-3078、あんたが悪魔のメリー・ジェーンを吸ったなら、最初の発生から1時間31分後の SCP-3078、本当にごめん、最初の発生から3時間16分後の SCP-3078、俺は誰も傷つけるつもりじゃなかったんだ。本当に違う。そうなることを忘れてただから奴らが息できると。黒、もしこれをあんたが読んでいるならお願いだ。あんたら政府の奴らはそれを止める必要がある。あんたらならちゃんとできる。お願いだ。最初の発生から6時間23分後の SCP-3078。俺はただ面白いと思ってた。こいつはバカなジョークのはずだったし、もう俺が良いミームか何かを作ったら奴らは俺をチャットルームに入れてくれるだろうと思った。お願い、急いでこいつを止めて。止められない、泣いてる。
最初の発生から7時間42分の SCP-3078。俺を旗惑ってるささい悪を願いたい。プスライマはできにこいつを直して本にごめごんめ。最初の発生から13時間56分のちの SCP-3078。ダチみんな死んだま、ダー笑ってる。